おはようございます。今日も見てくださりありがとうございます。お弁当作るよ。今日はね、冷食のイカ天ぷらを使って海苔巻きにしたんだ。そしてね、昨日まとめ買いに行ったらさ、この何寿司酢になるのかな、これをね発見して便利そうだなと思ってね買ってみた。これならさ、収納場所も取らないからいいよね。そしてね、味見という名のつまみ食いをしてみたんだけども美味しかったよ。そしてさ、これは100均のダイソーだったかな、これもだいぶ前にさ買ってたんだけど、100均のやつね。もうさ、朝から海苔巻きをするのもなんかめんどいよ。だからこの型にはめてしたら楽ちんだもんね。手軽、手軽、多分手軽だと思うんだ。で、この冷食のイカが3個ジャストサイズっていうの？ジャストフィットだった。そしたらまたご飯詰めてさ、楽よね。朝からマクチを持ったら手遅いけど、これだったらなんかね楽だなって思う。でね、このさっきの寿司酢はさ、1合に対して大さじ1って書いてあったから、多分こんぐらいが1合かなっていう量にね大さじ1入れてみました。そしたらもうこの型にはめてキュッキュッて、でパコーンって出して、あとはさくるくるっと巻く。ちなみにこのさ巻き巣も100均のやつです。ダイソーだったはず、確か。でもキュッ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 って押さえてさ、もうこのまま海苔を落ち着かせる。あとからほんで切るね。そしたらピーマンは細切りでね、人参も細切りにするよ。でさ、もう8月も今日で終わり、早いよね。で、夏休みも今日が最終日。なんかさ、始まった時は長いなって感じたけど、こうやって過ぎてみれば夏休みもね長かったようで、あっという間に終わっていっちゃった。で、この唐揚げはね、昨日ね漬け込んでた。で、揚げ衣はね片栗粉と米粉を大さじ1ずつね。で、卵焼きの準備です。今日もね、福神漬け。これがまた甘じょっぱくて美味しいのよね。でさ、私昨日まとめ買いに行ったのに、自分のシャンプーを買い忘れてきて、また今日でないといけない。まあ、どっちみち今日はさ、月末だから銀行とか行きたいから、まあいいんだけど、私ね、一人だけね、薬用のシャンプーじゃないと、普通のシャンプーで洗ったらさ、洗ってすぐさ、頭が痒くなるの、めちゃくちゃ痒くなるのよ。で、薬用シャンプー使い始めてからね、頭の痒いが収まって、もうそれじゃないとさ、ダメみたい。たまにいい匂いがするシャンプーで洗ったらさ、まあ、もう頭がもう洗ってすぐから痒いわけ。困っちゃう。
もうでね、その薬用シャンプーがさ、あれどこのだろう、オクトっていうやつなのよね。でやっぱ薬用だからかさ、すごくいい匂いはしないの。ああ、なんか薬用っていう感じの匂いなんだけど、頭がかゆくならないからもう仕方がないからね、もう半年以上かそれを使ってる。今までは冬場にさ乾燥して頭がかゆくなりよったんだけど、暑いこの時期もさ、あーやっぱ乾燥するのかさ、やっぱり年齢とともに油分水分減ってきてるのかな、知らんけど、だから乾燥するのかな。もう洗ってすぐからかゆくなるのよ、困っちゃう。もう本当に、本当はねいい匂いがするシャンプー使いたいんだけどね。今日は忘れないようにシャンプーをね買ってこないと。シャンプーとリンスか、リンス、今はコンディショナーだね。私たち世代はさ、シャンプーとリンスだよね。この頃はコンディショナーっちゅうけど。そしたらこのウインナー、このウインナーね、外が好きなね、大きななんかね、フランクフルトみたいなやつ。これもね、昨日さ、買ってきた。で、ごま油を熱して、ピーマンと、人参をね炒めるよ。これもね簡単だけどうまい。そしてね、人参とかピーマン嫌いでもね意外と美味しく食べれるよ。でね、分量はこれです。そしたら炒め合わせて、もうこれでね、ピーマンと人参のごま炒めもできた。そしたら唐揚げを揚げるよ。油の温度は180度。これでね、片面2分ずつ揚げる。で、裏返して、あと2分揚げるよ。カラッとね、美味しそうにいい匂いがしてました。これでね、唐揚げの出来上がり。米粉を使ってるから冷めてもサックサックで美味しいよ。そしたらのり巻きさんを切って、これさ、包丁に水をペペッとつけながら切ったら米がべったんべったんくっつかないからね。で、詰めます。ワックスペーパーで仕切って、唐揚げしたよ。うん、昨日つけといた。でね、唐揚げから詰めるよ。トトはね、この時唐揚げには気づいたけど、のり巻きには気づいてないご様子でした。どこに目をつけてるんだか。後から気づいたけどね、蓋を閉める時。でね、卵焼きは斜めに切ってるから互い違いに断面が見えるように詰める。そしてごま炒めはカップに入れて詰めます。で、ウインナーね、フランクフルトって書いてあったかな、あのでっかいやつ。ミニトマトを乗っけて、これで今日のお弁当の出来上がり。今日はね、冷食のイカと100均のあのダイソーの片押しを使って簡単のり巻きと唐揚げとかでした。材料と分量これです。また概要欄にも書いとくね。最後まで見てくださりありがとうございます。チャンネル登録してもらえると嬉しいです。ではでは、良い一日を。